はい。こんにちは。柴崎です。お元気ですか？はい。今日はね、もう、あなたもお馴染みになった、この画材で、ね、100均で買ってきたクレヨン。これで、風景画を描いてみたいと思います。今日はね、広い風景ですね。はい。とっても気持ちいいですよ。では、描き終わったらまたお会いしましょうね。では、楽しんでみてください。はい。ではね、やってみましょう。クレヨンですね。そして鉛筆、消しゴム。はい。これ、トイレットペーパーですね。そしてね、セロテープです。そして、定規。ですね、さてまず、今日もまたねイエローから塗り始めます。さて何を描くかな。それから桃色ですね。はい、ずっとこうやって塗っていきましょうね。はい、今度は白です。白でぐーっとねこの色をちょっと伸ばしていきますね。はい、これもいつものやり方です。さあだいぶもうゴシゴシ塗ってね伸ばしましょう。はい、水色です。実はね今日夕暮れのね海を空と海描こうと思ってるんですね。だからまずこうやって水色を塗ります。それから青ですね。はい、そうですね、空の上の方、それから水面の、手前下の方ですね。でここにグリーンも入れましょうかね。もうやっぱりいろいろな色をこう足してあげるとクレヨン画もずっとね楽しくなるんですね。はい、こんな感じです。いいでしょ、これ黒ですよね。そして、紫色ですね。ほらもうとってもね色が複雑になってきます。はい、水面と同じように空もこう色を入れていきましょうね。はい、紺色です。さあもう皆さんもねクレヨンがぜひねまだあまりやってない方ね、やってみてください。はい。柔らかな紙で全部こうやってね、色を伸ばしてしまいます。ね、こんなとこもこう、ちょっと拭き取ってもいいですね。またこれで色が少し弱くなったので、桃色を塗っていきます。それからオレンジ色ですね。橙色ですね。はい、ほらだんだん夕焼けみたいな感じになってきたでしょ。そうなんですよ。もうねやっぱり何の画材使ってもねやっぱり絵はイメージですからね、やっぱりそれに見合う色をどんどんこうあなたがね思い浮かんだら使ってみるってことはいいことだと思いますね。はい、じゃあセロハンテープですね。ここにこうやって塗ります。塗るじゃん、貼るんですね。貼りました。そしてここ紫色、それから紺色でこう描きます。これはね遠くの方の山です。それで剥がすとほらここに水平線ができたでしょ。今度は縦にこんな風にしてねこう塗っていきます。実はこれね灯台を描いてるんですよ。こうやってさあ赤の帯も描こうかなね。灯台の屋根のてっぺんのとこも赤く、そしてこれねちょっと鉛筆で形をキュッと細かく決めて、灯台の窓のとこは定規で引っかきます。
ほら、灯台ができてきたでしょ。今度はこの灯台に、行けるようにね、ここに桟橋を描きたいと思います。またこうやってテープでね、こうやって、だからこうクレヨンっていうのはあまり細かい形とかね、あるいはしっかりした形って描きにくいんですよね。その時にこんな風にね、テープでやってみるのもいい方法だと思いますね。参考にして楽しんでくださいね。ほらね、ここにちょっと船描こうかなと思います。で、こんな感じです。ちょっとなんかあると楽しいよね。そしてこの桟橋をね、支えてる杭を描きます。はい、今度桟橋のヘリ、細かいとこね、こんなとこ鉛筆で描きましょう。はい、船もそうですね。から桟橋がこう水にこう映ってますね。それも描いちゃいます。船の上の方は定規で引っかいたり、桟橋の向こうの方も定規で引っかいたり、それからこの灯台の屋根がはっきり見えるようにね、空のこの暗いところを引っかいて撮っちゃいます。ねえ、ほら面白くなってきたでしょね。はい、こちらの方はちょっと地面のところですよ。夕暮れだからもう日陰も随分濃いですね。暗くなってます。赤なんかも足しましょう。ほらほらねえ、感じが出てきたでしょ。うん、さあこれにちょっとね、これ書き取って、明るい日差しを作って、今度はね、こう焦げ茶色なんかでね、空に雲を描きたいですね。そしてその雲が海に少し映ってますから、もう空に塗った色はまた海に塗るという感じです。そしてね、下からの太陽の光をちょっとこうね、橙色塗ったり、またこう定規で引っかいたりしてね、作るんですよ。あ、少し柔らかくしましょうね、こうやって。ほら、ずーっと空気感が出たでしょ。もう本当に面白いんだからね。まだあまりこうクレヨンでね、やってない方もぜひ挑戦してみたらいかがでしょうかね。うんね、水彩と違ってゆっくり描くことできますからね、絵を楽しめます。さあ、こうやって灯台の水に映ったね、その色をこうやってきれいに描きましょう。さあ、いい具合ですね。こちらに杭を描いて、ちょっとね、絵のバランスをとっていきます。はい、さあ、しっかり杭を描けましたので、それを水に移します。あと、こう仕上げですね。ね、ちょっとこう雲を柔らかくしてあげて、はい、出来上がりです。はい、書き上がりましたね。夕暮れの海ですね。灯台があります。今日は形のね、こうはっきりしたものね、そういうものを書く、それをこうテープを使ってやるといいんですよ、というね、提案でした。もうクレヨンは本当に、こう自由にね、混色して、そしてゆっくり描けますから、お子さんだけじゃなくてね、まだまだ、水彩、描くの大変だなっていう方もね、クレヨンで色の使い方なんかをお勉強なさるときっといいと思います。ね、ぜひやってみてくださいね。
私はもう何回もねお話してるんですけども、実はメンバーシップをやっています。このメンバーシップのね、メンバーになっていただくと、もうたくさん、特典がありまして、月に2回ずつね、まずライブ配信ですね、ゴールドとシルバーのメンバーの方にはライブ配信をお届けしてます。例えばこういう絵をね、私がこう描くのをもう最初から最後までノーカットでご覧になることができます。またその中でチャットでね、会員の方たちとお話をしたりね、なかなかまた会員同士の方でもね、お話できるし、いろいろとね、もう楽しいこといっぱいですので、よかったらぜひ入ってみてください。はい、さあね、ちょっと近くに これでわかるかな、ね、こんな感じだったんですね。はい、またすぐにお会いしましょうね。それまで、お体に気をつけて。それではまた。いかがでしたか？チャンネル登録もよろしくお願いいたします。